さんこんばんは。ネモジ、おかかー。サンクユー。
あれ、戻ってきてたのね。
帰宅しました絵文字。
やはり切れてるな。プラス。戻ってきたね。登録しなくちゃな。待っててね。
戻れた。ふう。魔法のカードは便利やね絵文字。おかえり。ただ。無事帰宅。まだまだ遊べるドン。
最悪。キャンプ。死ぬわ。
Ah!
二大湾連休会。
神様作りました。お腹が食って眠れないですね。
え？カニ玉？絵文字。嘘でしょう、こんな時間に太りますよ。大丈夫。中華重たいし。米粒はまだ食べてなかったし。え？米なしカニ玉ですか？え？いや、夕飯の時。自分もお米は今日は食べてませんね。キクちゃんはいっぱい食べるイメージあります。いつもいっぱいいろいろ食べてるイメージ。小分けで食べるタイプです。ウケる。やっつり食べれない。ほえー。
ジラストになります。明日仕事だからな。ごちそうさまでした。あとは寝るだけですね。絵文字。これで眠れますね。わら。トイレ絵文字。
斧切れたよ。悔しい。斧なかったら大きい女の人だもんね。ハゲドは屈伸したので通報。さようなら絵文字。おや。今日はこの点で終わりにいたします絵文字。本日も皆様貴重なお時間、ご覧いただきまして誠にありがとうございました絵文字。もしかしたらレイド飛ぶかもしれませんが、飛ばないかもしれません。どちらでしょうか省略。後味良くないですが、明日仕事なので寝る準備しなくちゃです。皆様ゆっくりおやすみなさい、絵文字。そだね。おやすみなさい。おやすみキクちゃん。では、またね絵文字。